この仕事は断る。ブラック本座とは席にも。ところでお腹減ったんだけど。何かない？もし抵抗する社長を無理やりって言う。戸川乱歩覚えといてね。それだけ？保護者と一緒に審査するわ。他にも希望者がいるの？じゃあ僕が採用されるわけないじゃない。あの時僕が魔人ヒョードルの罠を興味ある殺して奪ったんだ。で私に出会った探偵にこれ以上疑われるわけ。お前の容疑はさ、ああ君に。結構バカにできないぞ。もう電車もめんどくさいっていうか僕で何もわからない。ネアンガール、僕を車に乗せてくれたら。本当は信じてないでしょ。この車警察署に向かう。だからさ、いい加減この車やめろ。みんなには僕にだけ理解いるのさ。都会にはこんな異能力を。そうだ、愚かな幼子なら人たちを守る世界最高の名探偵だからね。例えるならエビとタイだね。これはもうつまり異能力者被害者なんだ。ここにいた。さあ姿を現せ。魔人そのものだよ君が。人間に許された最後。僕は君を倒す。なぜなら金田一殺しは自作自演の強隠れ身のでね。